お、来た。来たわ。いるわ。上で全然ダメですね。ねえ、やっぱこっちなんやなと思って。これでまあ釣れんかったら、まあこれが釣れへんだけのことなんですけど。ボトムですか？ああ、お、来た。来たわ。いるわ。アジや。普通に来るわ。来た。あー、でっかかったのに。めっちゃでかかった今の。